どうも、生っぽで無職で精神障害者のピマイです。今日は仕事シリーズ32か3かエアコンの取り付けしてた時の話。エアコン取り付けしたことありますか？あれめっちゃしんどいんですよ。何年前？最近っす。結構20、30ぐらいエアコン取り付けしてたんですけど、まあなんかブラックなバイトで現金手渡し系のアルバイトでグレーな感じなんですけど、孫受けぐらいの家電量販店孫受けぐらいのエアコン取り付けて、でいやーあれはねハードな仕事やった。でもなんか6月ぐらいから始めて、ほんまはエアコン取り付けってやっぱ7月ぐらいかなんかピークないけど、暑くなってからがなんかエアコンってみんなまだつけてへんでしょ。まだつけてへんから、もうつけてるか都市部やったら。でもやっぱこれぐらいじゃないですか。暑くなってからみんな買うとかさ、ほんで暑さ本領発揮してからちょっと強くしたら壊れたから買い替えようかとかが多いんよ。だからもう暑くなってからが忙しいね。エアコン取り付けの仕事って暑くなってから、しかも室外機もあるからさ、絶対暑いとこでやるんよ。で室内もエアコンつけられへんから暑いとこでやるんよ。大変やったね。重いもん運ぶし。で僕は下っ端でメインでやってる人は一応電気工事士の資格がいる人がやってて、持ってる人がやってて、電源やったりとか、配線してる人の工具渡したりするから、僕は配線できひんねんけどね、資格ないから。あと室外機重いの運んだり、ウルサラほんま多いんですよ。ダイキンっていうメーカーのね、ウルルとサララっていう宣伝したやつ、あんな買わんといてください。マジで重いだけなんで。全然湿度上がらんらしいからね、エアコンツイッターで見たけどひどいらしいよ。怒られるわ。そんな感じ。いやもうテンション低いんですけど、今日はエアコン取り付けバイトめっちゃしんどかった。ほんで僕人生で1回だけした多分クビにされたんですよね、あの仕事。37度以上熱出たら休むんですよ、仕事は。もう太陽のセンサーついてるから6度7分ぐらいでちょっとしんどいなってなって、でロキソニン飲んだらなんとかなんねん、それぐらいは。7度超えたらもう風邪っつって休むねんけど、ちょうどピークぐらいの7月末ぐらいに「すいません熱出ました」っつって、それ体弱いからさ、その夏にそんな社会的働いたら熱出んねんけど「もうお前混んでええわ」とか言われてクビやってクビになりましたね。人生初やったなんかでいろいろあんねんけど、エアコン最新の機種家についてますか？これね、僕エアコン取り付け面白かったんが、いろんなお家入るんですよ、いろんな人で。例えば高級住宅地とかも行くし、逆にマンションとかも行くし、マンションも古いマンションも行くし、新築のマンションも行くし、引っ越しでね新しいマンションに搬入する。緊張すんねんけど、ぶつけたら怒られるし、怒られるところちゃうけど、緊張しながらやんねんけど、何がって一番衝撃やったんが地主の家。なんかちっちゃい、そんな大きくない駅の駅前やねんけど、アパートが同じ名字の田中やったら田中荘みたいなんと田中アパートみたいな4つぐらいあったんですよ、目の前。うわ地主やと思って、まずエアコン搬入する時点でそういうのみんな好きなんだよね。地主宅潜入と思ったら、2階の一番奥の寝室のエアコン変えたんやけど、まずリビング入ったら、リビングにおじいちゃんらしき人がいて、でおばあちゃんらしき人もいて、案内してくれてるのは奥さんみたいな、お父さんかな、ご主人。いや平日の昼間なんですよ。ほんで1代目2代目がいたやろ。1代目おじいちゃんリビングでゆっくりしてて、2代目も僕案内して、3代目のドラ息子がパソコン見て座ってるんですよ、平日の昼間から。出た、引きこもりやと思って、いいなと思って、羨望の眼差しよこっちは。お前そら真夏のエアコン取り付けなんて絶対やりたいない仕事をいろいろあってやってたんやけどね、当時は。しんどいと思いながら、クーラーの冷えた部屋で PC コチコチしとると思って、あいつにじゃん狙っちゃうかみたいな。でエアコンがもう40年前ぐらい、その人の家が一番古かったっす。一番古いエアコンを取り替えしたんですよ。最新
別に最新のなんか最上級グレードとかじゃなくてそこそこのエアコンなんですよ。ほんで高いのとか買わへん、アホみたいに。ほんでちゃんとお茶とかも出してくれるしね、僕らに。どうぞお茶とか言って。懐かしいね。しまちゃんっていう相方でやってたんやけど、しまちゃんアイスコーヒー飲めへんから、アイスコーヒー出たら俺2杯クイッと飲むんやけど懐かしい。いや、ほんで逆にやっぱこう新築分譲マンションとか入ってる人はもうめっちゃハイグレードのセンサー付きみたいなの買ったりするんよ。バグってるからもう脳汁ブシャーなってんやろね、新築のマンション買って。エアコンも高いの買おうみたいな。だ資本家は利子で暮らしてるからその高いの買わへんんですよ、無駄やから。生活に最低限のものを最低限ずつ積み上げていけば働かなくていいし、だから3代働いてへんねん。お父さんとおじいちゃんとお父さんと息子、もう3代全員誰も働いてへん。でも多分あの息子も別に婚活しようと思ったら婚活できるよ。だって地主やん、金持ってる。すごいよね。僕その時に初めて、いや友達にもいるんですよ、なんかその地主、元畑でかくて今ほんでアパート貸してるみたいな、謎のお小遣いが親から何万入るみたいな、いやすごいなみたいな話なんやけど、やっぱねこの世の中には格差が存在するんですね生まれながらに。持たざる者と持つ者、あれを僕はそのエアコン取り付けて実感したよ、やっぱり。でだからなんか働くのはアホらしになるっすよね。すごくアホらしになったんや、そこでは。あ、そういう人いるんやと思って。その時ちなみに僕シェアハウス住んでたんで、そのシェアハウスの残り2人に1人はワーホリ行ってたんから帰ってきたんかな、だから仕事してなくて、もう1人は普通のなんかまともな仕事したんやけど、僕必殺仕事辞めさすまんなって、自分も辞めるんやけど40回転職してるからね、すぐ辞めるんやけど、その友達も仕事辞めやもうええやんそんな仕事辞めやとか、一緒に住んでるシェアハウスの友達仕事辞めさせて3人で住んでましたね。で3人とも一緒に無職になって、金ないっつって僕がエアコン始めて、で2人に紹介して2人とも僕がクビにされた後とかずっと続けるんですけど、2人もなんか気づいたら日給が1万円やったんが、いや2週間前から8000円やでとか言って、気づいたら時給なんか日給下げられてるみたいな散々な扱いされてました、2人友達かわいそう。だ僕らはエアコン取り付けの、その雇い主、孫請けの業者やのね、一人親方やねんけど、そいつに搾取されつつでそいつも大手家電量販店に搾取されつつで、最終的にヒエラルキーの一番上には働かないでいる地主って土地持ってるだけやからな。おかしいよ。パワートゥーザピーポー、生きてるだけでお金もらえる生活が最強ですねこんな話したら怒られる。以上今日の話でした。今日は配信でもするかな。なんかもう昨日も寝続けてるし今日も寝続けてんの。体力ない、疲れてるわ。天気雨しかな。気が伸びつかったんだな。こんな感じです。いいねとコメントとシェアとチャンネル登録となんかしていってよと、なんかしようと思ってね。いやそれだけじゃないね。いいのとチャンネル登録とコメントとシェアと、それ生配信するからベルマークつけといて。登録の横のベルあるらしい。僕もしたことないんやけど、ひろゆきの配信はね絡んでいったろうと思って、生配信生活保護 YouTuber やからチェックつけてるんやけど、 YouTube の通知もオフにしてるし、アプリ自体のスマホの通知全部オフやから、僕気づかん、1ミリも気づかへんと思いながら、配信見てください。また配信するんで頑張ります。バイバーイ。